はい、どうも皆さんこんばんは。ガクチャンネルのガクです。はい、今日からα7-3 で、撮影ということになってますけど、いかがでしょうか。画質の方はね、綺麗になってるのか非常にまだ心配ですけど、撮っていこうと思いますね。はい、今日はね、またちょっと新商品のご紹介ということでね、実はこれもね、なんていうんですか、商品提供をね、いただけたんですよ。まあ前ね、僕が以前買って YouTube で紹介してたのを多分見てもらったんでしょうね。なんかありがたいなと思ってね、メーカーさんにそういう風に見てもらってね、まあ僕みたいなね、人にもこう商品提供して紹介できる、まあ動画作れるチャンスもらえるっていうのはありがたいなと思ってね、ありがたくOK したんですけど、今回ご紹介したいのはこちら、じゃんね。まあ前はね、多分こんな日本語とか書いてたのかな、ポカポカヒーティングアウターね。何かって言ったら、ぬくくなるベストね、ぬくくなるベストです。前のやつはこれみんな覚えてるかな、このやつで、前のやつはここにね、こっちかね、ここにポッケがあって、ここの中にコードが、ね、USB のコードが入ってて、まあ、こういうふうにね、USB を挿した、まあ、一回切ってみましょうかね。前との違いを説明するのに、ちょっとこれあれだな、α7-3 あれか、ちょっと、狭い？ちょっと僕の顔映らなくなっちゃうけど、こんな感じでいいかな。ここね、ポッケはね、ないんですよ、これ。なかったと思う、確か。これ去年使ってたからね。だから、ここに、こういう風に、モバイルバッテリーをインして、まあ、挿してからいいんか。ね。で、電源を入れるような感じ。で、ここもね、あんまり大きいバッテリーだったら、ここに、ポチってボタンがあるんですけど、それがまあ、はまらなかったりもするんですけど、僕のバッテリーでちょうどカツカツくらいの感じなんです。で、ここにボタンがあって、長押しすると電源が今赤く、ほんでか、赤くなってますけど、これが、何段階、5段階くらいに緑、ね、青、これ今色変わってます。ちょっと白っぽくなったんですけど、で、緑か。あ、で、うん。1、2、3、4、5、やっぱ5段階か。ね。5段階の調節ができるってやつで、かなりね、ぬくくなります。で、ぬくくなる箇所としては、暖かくなる箇所は、後ろのこの首元、なんていうかな、よいしょ。ここね、この辺り、これ裏返してますけどね、この首の辺りと、あと腰のとこ2箇所、ね。腰のとこ2箇所っていうのが、暖かくなる、ね、ものになります。で、電源切るときは、この長押しをすると切れるってね、電源が切れるっていう、仕様になってました。で、サイズの調整は、この肩ベルトのところも外れて、ね、で、ここに、これもう見えますよね、今見えてましたよね、この3つ、このボタン止めるとこがあって、ここで肩の長さっていうのも調整できます。で、横もね、この胴の横のところがチャックがこう3列ついてて、ここを開くことによって、これが一番開いた状態、大きい状態ね。で、これを一番狭くしようと思うと、こんな感じでね、こういう感じで狭くできると。だから、これが両サイドね、両サイドについてるんで、ある程度、この大きさの調整っていうのはできるような仕様になってました。それが以前のモデルね。以前のモデル。で、今回のモデルっていうのが、ちょっと僕も、まだ開けてないのであれなんですけど、説明だけね、見ただけなんで、まあ、とりあえず入ってるもの。入ってるものは今回もベストなんですけど、ちょっと質感が違います。なんていうか、普通の服っぽいね。
感じのやつ。だから前のやつはどっちかというと中に着たりもできるような感じのやつかな。中に、まあ外に羽織るっていう感じじゃないけど、これはまあ外に着ても別におかしくないね。でポッケがついてます。今これね、ポッケがついててね。で、このポッケの中に USB の一つね、の方に USB のやつが入ってます。だからまあ右側のポッケは普通に何か、物を入れるかな、財布とかちょっとしたものね、小物ね。で、サイズ感は、はい、どうも。ちょっと邪魔が入ってしまってね、すいません。ちょっとカメラもね、外にやりましたね。ちょっと近すぎるかなと思ったもんで、このくらいならわかるかね。はい。であとポッケが、胸ポケットもついてます。以前のモデルはこれついてなかったんでね、やっぱりなんていうかな、一番上に羽織るとやっぱり物をねちょっと入れれるポッケがあるっていうのはありがたいところだと思いますね。で特徴としてね、一番の特徴はボタンね。さっき胸に電源ボタンついてたと思うんですけど、それが内側に収納されてます。だからずっとね、ランプが光ってる状態なんで、ちょっとね恥ずかしいかなっていう、人もねいてるかもしれないですけど、これだったら問題ないですね、内側なんで。で、実はねボタンがね、これね2つあるの分かります？2つね、これでいいか、2つね。で実はこの絵を見てもらったら分かると思うんですけど、こ裏側ね、背中側に3箇所ね、表側のこの、とこに2箇所実はヒーターが内蔵されてます。表側の方はこの辺り、この 両側のこのポッケの辺りね、この辺りに、ヒーターが内蔵されてて、で裏側はこのさっきと同じね、こことこの腰の辺りね、腰の辺り2箇所に、ヒーターが入ってるというような感じの仕様になってます。でなおかつね、今ボタン見てもらったと思うんですけど、これでピント合ってるかな、うん、2つボタンがね分かれてます。なので例えば、後ろだけを温めたい場合とか、前だけを温めたい場合、どっちも温める場合ね、これを使い分けすることができるという感じになってます。まあなんていうかな、前のこれも僕この電熱ヒーターっていうか、このジャケットね、バイクで着てたりするときに、まあ、後ろはあったかいんですけど、前から風をね思いっきり受けるんで、やっぱりこの前がちょっと寒いなっていうのはあったんですよ。だからそれがかなりこれで改善できるかなとは思います。であとなんかこれはね、中綿が入ってるような、ちょ薄いですよ、薄いですけど中綿入ってるような生地で、中がメッシュみたいな生地なんですけど、こっちの方もねメッシュっぽいんですけど、中綿入ってるような感じではないですね。ただなんかこう、なんていうかな、なんていうの、こう最近のこうなんていうか、ウィンドブレーカーみたいなねのに使われてる内素材みたいな感じになって、多分結構保温性はありそうな感じはします。でサイズ感的にはこれね、大きいやつ買ったんですよ。で L、一番大きいやつね、 LL とか 3L とか、 LL、3L が一緒だったのかな。サイズこれ書いてるかな今。ここには、ここに書いてないな、書いてないな、どこか書いてるかな、ね特にね書いてないですね。はい、サイズ感的にはこんな感じ、こんな感じ。ちょっとねダボっとなるかな。でこのね、さっき見てたら内側のところに、ここにこういう風に止めるやつがあるんで、この下のところがねちょっとダボついたりするときは、ここの内側のここのところで、絞れるという感じになってます。なんだろう、だからサイズの柔軟性としては、旧型の方があるかなっていう感じはしますね。まあ素材とかやっぱり作りはね、あこれね僕今着てるのは 2XL から 3XL でっかいやつね。
去年のモデルはこれ多分フリーサイズだったと思うんですよね。はい、あ、そうそう、で電源入れてみましょうかね。起きてで前のやつはさっきも見てもらってバッテリーをね入れるのがね結構窮屈だったんですけど、今回のやつ同じやつね、同じやつはまあ普通のポッケだから全然余裕で、こんな感じ膨らみもしない、まあちょっと膨らんでるかわかるね、だけど全然さあどうでしょうね。まあデザインとデザインはねまあ賛否両論あるかもしれないけど、はい、で中のボタンね、これここね、ここね、例えば後ろだけ長押し電源が入るはず、ん、あ、モバイルバッテリーの電源を入れてない、長押し、あ、つきましたね、これ一番ぬくいモードですよね。2、3、4、1、これは3段階ですね、3段階で、こっちも1、2、3、3段階ね。だからあの電池を節約したいっていう場合はまあ本当に必要なとこだけを入れたらいいと思うんですけどね。今これ一番あったかいモードです、一番あったかいモードね。はい、で多分ねこれ速攻ね重くなってくるんですよ。うん、だ普段こう事務仕事なんかしてる時でも僕肩こりがねひどいんでね、本当はねこれをねずっとねやってればね結構いいと思うんですよ。あと僕前紹介したあの首に巻くやつね、あれなんかも安くていいんですけど、まあまあ見た目がねちょっとねどうかなと思うんで、まああの事務仕事しててなんかまあこういうの着てて問題ない人はまああのなんていうか背中の分だけ、これ入れといたらまああのいいのかなという気もしますよね。あと、はい、他入ってたものは、まあ、製品の保証書ね、あと、まあね、洗濯ができるんですよ。多分ね洗濯用のこれあれかな。あ、そうね、洗濯する前にアクセサリーを外してくださいね。これ洗濯できるんです。だから洗濯用のネットねわざわざつけてくれてます。で、あと、説明書。ね、説明書。これ、今回、日本語とかで説明書ついてるのかな？あ、ついてるわ。ちゃんと、日本語版の説明書もあるので、ね。ほら、こんな感じでね。まあ、これ見てもらったら、まあ、っていうか、今使った以上の使い方ってあんまりないかもしれないけど、まあ、選択するときの注意事項くらいじゃないかな。あの気ぃつけといてほしいのはどっか書いてるかな、洗濯、洗濯方法、モバイルバッテリーケーブルを外す、電熱線から出ている USB をポケット内に収納してファスナーをしっかり締める、あれファスナーついてたんだな、ファスナーはついてないような気がする、あの、あ、このあれかな、ファスナーついてるこのこれをちゃんとあのカップラーっていうかね、あのコードのところに先端にしろっていうことでしょうね、このゴムみたいなやつ、まあ、というようなこう洗濯の注意事項、ね、がついてました。注意事項っていうかまあこんな感じで丁寧に書いてくれてるんで、まあ説明書、そんだけです。だからあの洗濯ができるっていうのもね、大きいと思うんですけどね、ポイントとしては。でお値段も比較的結構ね、このメーカーさんクーポンとかも配布していることが多くて、今回ね、なんていうかメーカーさんから これも提供いただいたっていうのもあって、多分有効期限はあると思うんですけど、なんかクーポンもね発行してもらえるっていうことなんで、そちらの方もねいただけたら、概要欄の方にねちょっと載せとこうと思います。ただお安くは買えると思うんですけどね、ちょっとね、まあ僕も自分でこの旧型ね、これ旧型も買ってかなり愛用してたんで、まあ、今期もそろそろ使おうかなと思っててね、思ってたらまあこの新型をね、デビューしませんかっていうお話いただけたんでね、まあこれ紹介して、まあ、今期はこれちょっと一回使ってみようかなと思ってね、思ってますけど、はい、
ということで、またね、何かご意見とか、何かあったら、コメント欄とかね、入れてもらっていいかなと思います。あと、まあ、こんな商品提供ね、本当にね、していただけるメーカーさんにはね、本当に感謝しております。まあ、できるだけ、まあ、なんか、いいレビューをできたらいいかなと、もう思うんですけどね、なかなか、いつも、こう、喋りが下手なもんでね、商品の内容をちゃんとお伝えできているかどうか不安ではあるんですけどね、またよろしくお願いします。はい、そしたら今日はこの辺で失礼します。さよなら。